もなく斜め左方向です。35分。この先料金所です。料金は2260円です。その先300メートル右方向です。チャッカマンを買いに行きます。と小田ビーチを598円な書いてある。かもよ。どこやったかな、これか、これや。
丸中で買い物しますが、ちょっとモノちゃんのおしっこです。淡路一律一宮小学校。おーちゃん、おしっこはそっちはダメ。行くよ。行こう行こう。氷水お酒エトセトラ。アスパラ買っておきます。ニンニク、塩鮭、まもなく左方向です。ウェルネ左方向でスす。パーク五色。たこ焼き屋さんができてるね。では6番サイトに行かせてもらいます。天気やったら暑いし、雨やったら大変。ババさん。
して。DD タープで西日を防いでみました。一応設営完了と言ってもいいと思います。バーベキューと焚き火台、いろんなものが入ってます。冷蔵庫、そして調理台、ママと子供が寝てます。ここは水道、そして食器入れを吊るしてみました。お風呂に行きます。遊覧センターでございます。鯉がたくさんいるでございますね。アヒルさんが一休みしておられます。UU5、
15分前です。炭がいとったら食べようか。盛り付けます。峠産の淡路ビーフで、ロースとバラと桃ミックスです。よし、ももちゃんの肉焼いたって。ももちゃんのお肉もあって。これはタレ入れ。峠産のタレはどうでしょうか。好きなの。ちょっと試した方がよかった。ママ食べたいと思って。ももちゃん待ちなさい。今ママ来てくれてるでしょ。冷めなあかん。ブロッコリー喜んで食べてます。はい、じゃあ、お肉タイムしていいですか。お肉タイム。はい、どうぞ。食べてるね。はい、はい、どうもごちそうさまでした。はい、舐めさせてあげて。はい、終了。はい、ちょっと我々には油っぽいかもしれんな、この淡路ビーフは。ももちゃんスイカ食べてる？食べてるよ。見えてる？うん、見えてる。ちょっとニンニクをいただきます。ニンニク？食事は終わりました。ママはお風呂に行ってます。洗いも終わりました。下はお皿、コップ、お箸。今8時20分。あら、電気がついてももちゃんの目がおかしい。
ママはお風呂に行ってまだ帰ってきません。今日は涼しいです。快適に寝れそうですね。今から写真を撮り込みます。